はいつものお散歩を撮影してみた。今日はどこに行くの？桜を見に行ってみよう。桜？春の訪れを告げるお花だよ。春を探しに行くんだね。道にいっぱい何か落ちてるわ。食べられるかしら？味しないわ。みーちゃん食べちゃダメよ。食べられるかなって確かめたの。食べられないけどいい匂いがするわ。お散歩楽しいね。桜の花びらが落ちて地面までかわいいね。もちろん見上げても綺麗だね。公園で少しだけお花見しようか。お花見？おやつでも食べながら桜を見るんだよ。僕も。おやつが食べられるなんてお花見大好き。おやつおいしいね。桜も見てね。おやつまだかな？次のおやつお願いします。これこれ、花より団子な2人でした。